相棒は、はい、どうも、スリランカコネクトです。で、アシャンさん、今日はどんな動画を撮るんですか？そうですね。今日は日本在住スリランカの統計データについてと、スリランカ国内日本語教育について分かりますね。あ、なるほどですね。それでは確かにあんまり知らない情報が多いと思うので、一つ一つ見ていきたいと思います。じゃあまず最初にスリランカにいるスリランカ国籍の人口とかからを紹介させていただきます。その前にですね、まずは外国籍の方の総数のランキングというのがですね、実は出てますので、そちらが、2018年版を、久保哲郎さんっていう方が紹介してまして、で、2019年版の方を自分でちょっと、作ってみまして、で、データは、全部法務省の公開データから取ってますと。で、データを見ますとですね、まあ、2018年、19年ともに順位は全然変わってなくて、まあ、1位が中国、で、2位が、韓国、朝鮮、3位ベトナム、で、その後はもうフィリピン、ブラジルといろいろありまして、その中でもですね、196カ国、まあ、無国籍の方も含めて196カ国の方々が、データ上にあったんですけど、その中でスリランカは14位っていうような、位置づけになってます。で、14位、196カ国中の14位なので、まあ、かなり、多い方なんではないかっていうふうに思ってますね。で、今後日本にとってもすごく、大切な、これからいろいろと日本のために働いてくださる方もいらっしゃいますでしょうし、まあ、それこそこれから帰化して、年金等を納めるような方もいらっしゃると思うので、重要な、国籍の方なんじゃないかなっていうふうに考えています。で、その次ですね、都道府県別の人口総数も出てまして、こちら2019年のデータなんですけど、まあ、総数全部ですね、日本全国に、スリランカの方が何人いるかっていうと、まあ、27,367 名いらっしゃいまして、で、上からですね、千葉県1位で4,994名。で、神奈川県が3,747名、茨城県が2,744名、東京が2,476名と、まあ、だーってある図になっておりますと。はい。まあ、やっぱり都市部とか、都市部の近くの県に、多くの方が住んでるっていうようなデータになってますね。そうですね。全然知らなかったけど、千葉県に5000人くらいいるなんて。そうですね。やっぱりなんか、スリランカ向けのビジネスとか始まるなら、千葉県がベストじゃないかな。そうですね。確かに。まあ実際、ここも千葉県ですからね。ですね。確かに。でも、あんまり見ないんですもんね。スリランカ。まあ、そうですね。あんまり僕も見たことがないし。っていうか、スリランカの人ってスリランカの方見たらわかるんですか？まあ大体わかる。スリランカ人。本当か。なるほどですね。まあよく僕もなんか海外にいた時に、そのアジア人、まあヨーロッパとかの友達にアジアの人って見分けられるのみたいな。例えば中国人と韓国人となんだ日本人、はい、で見分けられるみたいな台湾人。そうですか。なんかね、難しいですよね。でも大体わかる。大体そうです。90% ぐらいスリランカ人かな。なるほどですね。すごいな、逆に。まあ。で、次ですね。まあ、こんだけ多くの方が日本に住んでいるところで、まあ、気になるのが、どんなことをしてる人たちが多いのかなっていうのが気になると思うんですけど、やっぱりそういう、特定したデータっていうのはないので、今回はその在留資格別の、人口数が、出てますので、そちらを元に、ちょっとチェックしてみたんですけど、その中で、まあ、スリランカコネクトがちょっと、なんかこんなにこういった種類の資格で、まあ、在留資格で日本にいらっしゃるんだっていうのをちょっとピックアップしてみたので、そちらも発表させてもらいますと。で、まあ、外交の資格でいらっしゃるのが42名、公用の資格の方が60名。まあ、これは全然わかるんですけど、教授の資格の方が30名もいらっしゃるっていう、
まあ確かに僕自身もその出張でスリランカ行っていろんな大学行かしてもらったことあるんですけど、モラトゥアとかペラデニアとか、ルフナとか、その辺とか行って、まあエンジニアリングの教授さんに会うとみんな結構日本語喋れたりするんですよね。だからそういうふうになんか日本に来て日本語、まあ日本のエンジニアリング勉強してる人が昔は結構いたのかなっていうので。でも日本で教授資格持ってる人30人って結構多いですよね。30人も日本で教えてるんだっていう、結構びっくりしましたね。で、あとは、そうですね、特筆して、やっぱ多いのは留学資格と、あと技術、人文知識、国際業務っていうのが一番、仕事としては多い、人口数になってますね。こちらが4575名いらっしゃるそうです。で、これどんな資格かっていうと、どんな人にこう渡す資格かっていうと、まあ、機械工学等の技術、通訳、デザイナー、あとは企業の語学教師だったり、マーケティング業務従事者などっていうような記載になっています。まあ、ちなみに、芦名さんもこのビザですもんね。そうですね。同じですね。で、あとは、その他にはやっぱり特定技能1号、2号であったり、まあ、技能実習1号、2号、3号であるところの人口数も、まあ、多いっちゃ多いっていう感じですかね。はい。まあ、詳しく各、資格のその詳細ですね、知りたい場合は、リンクを貼っておきますので、こちら参考にしていただければと思いますね。まあ僕自身も前の仕事でそういう、技術とか人文知識、国際業務とかのビザの発行の手伝いとかしてましたけど、まあ新卒で日本で働くのであれば大体この、在留資格を取る方が大半なのかなっていうふうに思いますね。また、特定技能が少ないのは、この在留資格ができたのは2019年4月と最近だからだと思います。で、全体でも総数は1621人ですね。ついでにその技術、人文知識、国際業務に申し込みするときの注意点についてちょっと紹介しましょうか。そうですね。まあさっきも言ったんですけど、まあ大半の新卒の方が日本でこう仕事をする。自分の国で一生懸命に日本語を勉強して、で、日本に来るってなった時に申請するのがこの在留資格だと思うんですけど、その時の、ケーススタディというか、まあ、ケースを紹介していったり、させていただきます。で、例えば、新卒の方で、自分の国で機械工学を専攻されていた方の場合ですね。まあ日本ではやっぱり、高齢化社会というか、そういう、労働人口がどんどん減っていくっていうのがもう統計で出ているような国なので、エンジニアに関してはすごく不足しているというのがもういつも言われていますと。で、なのでエンジニアとして日本に来るためにはこのビザが必要でありますし、エンジニアが日本で不足しているのですごく取得しやすいうちの一つなのかなと思っていますと。で、申請時に、注意する点。一つ目がですね、まずは、まあもちろんのことなんですけど、その自分の経歴、勉強していたことと、これから日本に来て仕事をすることに、その一貫性があるか、ちゃんとマッチするのか、自分が機械工学を勉強してたのに、例えばなんかこう、通訳の仕事とかだとちょっと難しいのかな、みたいな。で、逆に機械工学勉強してて、機械設計の仕事に、就きますってなると、やっぱり一貫性があって、通りやすいのかなっていうのが。まあ、これが、3つ紹介するうちの一番重要なところですね。で、2つ目が、日本語レベルですね。まあ、いろいろと、こう、前の仕事でもう、何人かな。まあ、インド、スリランカ、バングラにいたんで、全部で多分、1000人以上は合ってると思うんですけど、まあ、就職できる人の多くはやっぱり N2 とか、最低限 N3 レベルとかを持ってる人がいいのかなっていう。で、申請する際にも一応 JLPT だったり、NAT の資格も一緒に送ったりはするので、まあそこもあればプラスポイントかなっていうふうに思いますね。で、最後、3つ目は、まあ申請する皆さんには関係ないんですけど、
企業ですね。就職先の企業。厳密に言うと、就職先の企業が申請するので、皆さんには関係ないんですけど、その就職先の企業が日本でそういう信用があるかっていうのがとても大切にはなってくるのかなっていうふうに思いますね。はい。以上の3つが、注意点になりますと。はい。こんな感じですね。じゃあ次、いきますか。2つ目ですね。スリランカ国内で日本語を勉強している人の人口数というか、人数。これもちろんですね、正確な数字はわかりません。正直。なんですけど、一応ですね、その JLPT っていう、さっきもちらっと言ったんですけど、その日本語能力試験がありまして、こちら年2回開催されてますね。で、スリランカ国内だとコロンボだけになっているので、みんな日本語を一生懸命勉強してて JLPT 受けるってなったら、その日だけは、前日かもしれないけど、コロンボに行って受けるっていうのが普通ですね。ちなみに、あれですよね、アシャンさんはコロンボ近くに出身なんで、そんな大変じゃないかもしれないですけど、ゴールとか出身の人って、わざわざやっぱバスとかで行くんですかね？そうですね。でも、朝あるから多分前日。泊まる？そうですね。なるほど。かもしれません。なるほど。正直わかんない。そうですね。で、一応 JLPT の説明も最初に、したいと思うんですけど、ほとんど日本人でいう英検みたいなもんですね。英語能力試験みたいなもんですね。なので、広く認知されているというか。で、JLPT が日本語の多分資格の中で一番日本企業に、認知されている、資格だと思います。で、どんな、そのストラクチャーになっているのかっていうと、一番簡単なのが N5 っていうのがあります。で、一番上が N1 っていうレベルがありまして、さっき言った通り、ちょっと説明する前に言っちゃって申し訳ないんですけど、さっき言った N3、N2 っていうのは、N3 が真ん中くらい。で、N2 っていうのが、N2 もう結構喋れますよね。N2 の人で。そうです。で、よく言うのが、N5 から N4。で、N4 から N3 は、ある程度勉強すればいける。はい、ただ、N3 から N2 がすごい難しいっていうのは、よく聞きますね。ちょっと僕自身、日本人なので、問題はあんまりそこまでちゃんと見たことないのでわかんないんですけど、よくそれは聞くので、そういうものなのかなっていうふうに思いますと。で、さっきも言った通り、やっぱ N2 とか N1 持ってると、すごい日本で就職はしやすいかなっていうふうに思いますね。で、スリランカで、日本語を勉強している人口に入る前に、その日本語を勉強している人が世界でどのくらいいるのかっていうのを表したグラフがあるので、そちらも紹介しますと、見ていただければわかるんですけど、減ってる年もあれば増えてる年もあって、全体的に見ると増加傾向にあるのかなっていうふうに思いますね。一応、そうですね。さっきも言った通り、その労働人口減ってますし、一応、就職というか、働く場所はいっぱいあるのかなっていうふうに思って勉強されている方が多分多いのかなっていうふうに思いますね。で、本題のスリランカ国内のその日本語の学習人口ですね。で、こちらですね、日本語能力試験の公式サイトで、受験者数が載ってまして、そちらの2016年、17年、18年、19年のこの4つを、まとめた、テーブルを作りましたので、そちらを、見ていただきますと、こちらも増加傾向にありましてですね、全部で2019年12月受験の方の総数が、3224名。で、2016年は2079名だったんで、もう、150名増しっていう結構多いんじゃないかなっていうふうに思いますね。で、個人的には結構ヨーロッパにいた時とかも思ってたんですけど、日本語って日本でしか話されないじゃないですか。そうですね。例えばね、フランス語とかだったら、カナダに行けば喋れる場所もありますし、アフリカとかもあるし、で、中国語だったらね、中国だけじゃなくてシンガポールとかでも、なんなら世界中に
いろんな中国出身の方で、中国チャイニーズスピーキングの方いらっしゃるので、便利だなと思うんですけど、日本語を勉強する人って本当になんか、そう日本でしかすごいなっていう、プラス嬉しいですよね。すごいね。日本人としましては。はい。はい。簡単にまとめではあったんですけども、今回の動画はですね、こんな感じで、終わらせていただきたいと思います。はい。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。Hi, මගේ නම අශාන්. අපේ වීඩියෝ එක බලුවට ඔයගොල්ලන්ට ගොඩක් ස්තුතියි. ඔයගොල්ලෝ මේ වීඩියෝ එක කැමති නම් like button click කරලා ඔයගොල්ලන්ගේ comments උත් අපිට ලබා දෙන්න. ඒ වගේම අපේ channel එක interesting කියලා හිතනවා නම් අපේ channel එක subscribe කරලා අපේ අලුත් videos upload කරාම notify වෙන bell icon එක click කරන්න. අපි ඉස්සරහ videos වලදී ලංකාවේ විස්තර ඔයගොල්ලන්ට දිගටම ගෙන බලාපොරොත්තු වෙනවා. එහෙනම් අපි ඊළඟ වීඩියෝ එකෙන් හම්බෙමු. ආයුබෝවන්.